創業115年、店内工房のあるジュエリーマーノです。七宝のペンダントのご注文いただきました。こちらはですね、先日お伝えしました梅鉢桜を、七宝で表現した、森千鶴子先生との共作になります。どうでしょうか。ね、こちらサイズ的には縦が 40×30、やや大きめのデザインになっております。お客様がですね、お手持ちのこちらの翡翠とですね、こちらをちょっと下げまして、この何ですか、このグリーンのこの葉の具合と非常に合っているということで、お客様のご希望でこの翡翠とのコンビネーションにさせていただいています。あとはですね、こちらにアクセントとしてプラチナと金のですね、釈迦玉をこう、釈迦玉って丸い玉をですね入れていく予定で、これから制作に入ります。また完成していましたらお知らせしますので、楽しみにしてください。